皆さん、こんにちは。タンジーモです。今日の天気はちょっと暑いです。今日僕はちょっと病気なので病院に行っています。皆さん、元気ですか？今日僕は元気じゃないです。薬を飲まなければなりません。僕は薬を買いました。まず何か食べます。そして薬を飲みます。皆さん、日本語を勉強していますか？日本語はちょっと難しいですね。けど、僕は毎日日本語を勉強しています。